そろそろ今日は14日目ですね。明日が千秋楽ですが、誰が優勝すると思います？実は今日決まっちゃったんですね。鶴竜が優勝したんですよ。それで鶴竜の今場所の初日を見たときに変わったなと思ったんですね。今までと別人のような相撲を取ったものですから、なんでこんなに変わったのかなっていうことを思いました。でそのように例えば水をですよ、おやかんに入れといてずっと火を当てるとどうなります？水は沸騰しますね。液体から水蒸気、気体に変わるんですよ。その時のことをシンギュラーポイント、臨界点と言います。突然液体から気体に変わる、そのように変わる臨界点のことをシンギュラーポイントとこう言います。で今日の坂本慎太郎さんの議長の所属から始まってずっと議長されている様子を見てですね、シンギュラーポイントを超えられたなというふうに思います。だからこの体験はおそらくきっと自分の仕事の中でも生きてくるんではないかなと思います。だから私たちはそのシンギュラーポイント、臨界点を超える、すなわちお水をですね、ずっと熱を与え続ける、熱を与え続けて100度を超えて、さらにそれが続いた時に気体に変わっていく、そのようなことからですね、私たち自身もやっぱりそのように熱を加え続けていくことが必要だと思います。それがこの勉強会だと思います。だから続けることが大事なんですね。80度まで行ってですよ、それで一旦やかんから下ろしたらまた一からですよ。そういうのなしにやっぱりずっと続けていくということがとても大切だなということを、夜間の水蒸気も教えてくれますし、それから今日の坂本さんの姿も教えてくれますし、また大相撲の鶴竜が教えてくれました。今場所はですね、そのちょっと変わったな、シンギュラーポイントを超えたなって思う人が、皆さんもご存知の通り鶴竜もそうだし、遠藤もそうだったですね。それから玉之島ですか、もう今までの相撲ともガラリと別人のように変わりました。でそれは何が変わったかというと、自信なんですね。自信をつけてきた。どこから自信が出てきたか、それは練習しかないんですよ。考えて人よりも何倍も練習してきた時に初めて自信ができて、本場所にもそういうことができるようになる。だから私たちもやっぱりここで毎月仕事が終わって疲れて、もういいや、もうやめとこうが今日はってこう思うところを乗り越えてですね、やっぱり勉強会に来られる、そのことがそのシンギュラーポイントに近づいていくことだと思います。だから今日も日高さんが遅れてきてくださったし、郡さんは前回も今回もね、発表者でないのに遅れてでも駆けつけられました。そのような努力がね、僕はこう生きてくるんではないかなというふうに思います。で志村さんが選ばれた中に、自ら学ぶ姿勢が大切だということを挙げておられたんですね。そのことはですね、第9章、両や第6の第9章ですから295ページ、両や第6の93ページですかの9章、今日の9章ですよね。ごめんなさい。そしたらようや第6じゃないのか、16、4、16の9章ですか。ごめんなさい。
志村さん、選ばれた回答は、はい、第何章から選ばれた？9章です。第9章ですよね。騎士第16の9章ですか？そうです。これから選ばれたんですね。はい。そしたらすみません。ヨーヤ第6の第18章を開けてください。98ページです。98ページ、ヨーヤ第6の第18章。これを皆さんの大きな声で読みたいと思います。これさっき認知症の問題が出てましたよね。認知症の薬は今より認知症を進むのを止めるだけなんだけど、どうやったら改善できるかということを今一生懸命各方面で学んでおられますけど、そのうちの一つにですね、阻読をさせたら認知症が改善したという事例がいっぱい報告されてるんですよ。皆さんもちょっとそのところに気をつけておいてください。阻読をすることが認知症を改善する、止めるんじゃない、改善してきたんだという事例がですね、報告されていますので、どうぞご注意していただきたいと思います。今からこれやってると認知症にならないかもしれないですでは参ります。はい。死のたまく、これを知る者はこれを好む者にしかず、これを好む者はこれを楽しむ者にしかず。はい、ありがとうございます。まずこれを知る者はこれを好む者にしかずっていうのはどこが違うんでしょう。前もお話ししたかよそでお話したか覚えてないんですが、知ると好むとの間には何があるでしょう。これを知る者はこれを好む者しかず。ただ知ってるだけの人間よりも好むということのが大切なんですよってこう言ってるわけですね。で、知るということはこれ知識ですよね。ただ単なる知識。その知識から好むになるためにはどうすればいいでしょう。年取ってきたのにやってみる。そうです。実行する。実行したり体験したりしないとこの分には進まないんですね。例えば野球って面白いよって、野球は面白いよね、だってあれだけ多くの人が見に行ってるんだからっていうのは知ってるだけなんですね、野球が面白いということは。ところが現実に野球場に行ったり、あるいは自分が野球をしたりしたら、あ、それは面白いね、だから好きだなっていうことになってきます。だからそのためには実行したり体験しなければ好むということにならないんですね。ここに書いてあります。これを知る者はこれを好む者にしかず。知ってるだけのものは好むだけのものには及びませんよっていうことは何かしたら、そこに
実行と体験がないからなんですね。では今度、好むからこれを好むものはこれを楽しむものにしかずと言っていますけど、では好むから楽しむになるためには何でしょう。さっきも言われたようにね、やってみるだったんですね。今度楽しむ。極めるね。はい。極めるためにはそうですね。継続するということがないと続けるということがこれをずっと続けていって初めて楽しむ気持ちになるんですね。野球だったらただちょっとできる草野球の時からやっぱり極めるところまで継続していって、それで本当の楽しみ、本当の楽しみは心からの楽しみですよね。閲楽というのは心からの楽しみのことを言います。この境地に行って初めて本当にそのものの意味が分かってくるんだろうというふうに思います。だから論語も所属して勉強して、今我々表面的なことを今知る時点から今この辺に差し掛かっているところですよね。まだここまでは行ってないんですね。だから続けなくてはいけない。ずっと続けることによってそのことが本当に楽しめるようになってくると思います。だから楽しむためにはやっぱり一生懸命にならなくてはいけない。まず一生懸命にならなくてはいけない。そして続けなくてはいけない。それをすると本当に好きになるし楽しめるようになってくる。好きにならないということはね、一生懸命してないんですよ。いい加減にやってるんですよ。いい加減にやってたらいつまでやっても好きにはなりません。好きになるためにはもう一生懸命すること、そして一生懸命になって一生懸命じゃないんですよね。一つのところに命をかける。一生懸命ぐっと本当にそこにそのものと自分とが一つになってしまう。その体験をすると好きになってくると思います。それを続けていって初めて楽しむ閲楽な境地に行けるんだろうというふうに思います。今年はさっき言われた神格ですよね。去年の確認しましたら学心だったんですね。学心、このまま読めば学ぶ心なんですね。だから毎月論語の勉強会をするその学ぶ心を習慣化していく。さっきさえ意識してちょっと今日しんどいなとか仕事があるけどとかそんなのを押しのけてやっぱり学ぶ心でここに出てくるということが大事ですし、もう一つ今我々これ中国の言葉やってますけども、日本人ってすごく優れてましたから、こう来た時にどうしたか、これでレ点つけたんですよ。レ点をつけると思い出してください。高校時代の古典語ひっくり返して読むんですね。心を学ぶという。だから学ぶ心ともう一つ学心には僕は心を学ぶということがあると思います。それで論語はですね、心を学んでいるんですね。それは孔子が生まれる2500年前のその前には
心という言葉はなかったんですよ。何があったか、全部運命だという取り方だったんですね。それで孔子さんが出てこられる500年前ぐらいに心という言葉が出てきたんですね。でそれが心で言うとなんかみんな実態は分からなかった。それを明らかにされたのが孔子さんだと思います。だから論語は心を学ぶ書であるというふうに思います。まさに去年のこの学習、学ぶ心を意識して育てましょう、習慣づけましょうということと、心を学びましょうということが去年の李女さんの言葉だ、学習だったというふうに思います。坂本さん、今回議長されて大変だったと思いますが、自信がつきましたか？どうぞそのシンギュラーポイントをですね、こういった体験を生かして今後それを実生活で生かして素晴らしい成果を出してください。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。